にちは、アケットショップのあきえです。今回は12月に入荷した商品を紹介していきたいと思います。まずは第1弾としてミントソルベのイヤリングを紹介していきたいと思います。オープン時から取り扱っているブランドで、ソルベっていうブランドがあるんですけども、そちらのセカンドラインとして2012年にスタートした神戸初のブランドとなっております。可愛い楽しい好きをコンセプトに色で遊ぶアクセサリーを展開されております。作家さんはもともとシューズパターンナーさんで、その経験を生かして革の持ち味を引き出したアクセサリーを制作されております。で、植物をモチーフにしたものが多くって、女性らしいデザインが人気のアクセサリーです。で、同じデザインでも単色であったり多色であったりっていうのをちょっと選べるようになっていて、組み合わせによって色が本当にたくさんパターンができるので、いろんな、取り扱いされているお店さん他にもあるんですけども、そのお店独特の味が出せるのかなと思います。で、結構大ぶりのデザインが多いんですけども、革なので軽くって、ストレスなくつけていただけるようなアクセサリーとなっております。では早速ですが、商品の紹介をしていきたいと思います。まず最初にこちらボーンシリーズのイヤリングになります。お値段は税込み4290円となっております。長さは約 7.8 センチほどで、イヤリングの素材はこちらですね。こちらは真鍮になっております。このレザーの部分は豚革のレザーを使用しております。チェコガラスのビーズを使用しております。お色がこちらのピンク、ブラックのものとグリーン、ホワイトの2色となっております。イヤリングのパーツはですね、こちらネジ式でバネにもなっているので、すごくつきやすいものになっております。こちらが結構革を使っているパーツの部分とかも割と小さめなので、ミントソルベさんのアクセサリーの中では比較的つけやすいデザインのものかなと思います。こちらボーンシリーズのイヤリング2色になっております。続きましてはこちらカーネーションのイヤリングになります。こちらは、3色黒とホワイトと、ベビーブルーをチョイスしまして、組み合わせて作っていただきました。お値段は税込み4400円となっております。直径は約4センチになります。これは揺れるタイプではないんですけども、ボリューム感があってお顔周りがすごく華やかになると思いますので、おすすめです。続きましてはこちらパインのイヤリングになります。お値段は税込み5500円で、長さは約 6.5 センチとなっております。お色はですね、こちら1号っていうお色になるんですけども、少しピンクがかった赤という感じのお色目になっております。で、こちらに、真鍮のビーズやバーを使ったデザインとなっております。ちょっとこちらがコロンとして、どこから見て もう丸くなってるような感じのコロンとしたところがすごく可愛いです。揺れるタイプのイヤリングになります。続きましてはこちら一輪のイヤリングになります。お値段は税込み4620円となっております。長さは約 8.5 センチで、この葉っぱの部分がサファリカーキで、お花の部分がピンクを使用しております。ちょうど一輪のお花をモチーフにしたイヤリングで、とても個性的で可愛いデザインとなっております。続きましてはこちらドットリーフのイヤリング大サイズになります。大きい方のサイズと小さい方あるんですけど、こちらが大きい方で、こちら小さい方になります。大サイズはお値段5390円で、
お色はブラックになります。長さは約10センチとなっております。まあ、黒ので結構大ぶりなんで割とインパクトがあるような感じになります。水玉模様のような丸いリーフをモチーフにしたイヤリングとなっております。でこちらがドットリーフの小サイズですね。小さい方のサイズになります。お値段は4510円で長さは約8センチとなっております。お色はこちらのシトラスイエロー、こちらの明るいイエロー とこちらのインディゴになります。ネイビーですね。これは私のつけてユーカリのピアスなんですけども、まあ、これより少し小さいタイプのものなので結構つけやすい大きさだと思います。こちら2色ご用意しております。他にもですね、ピアスやネックレスなどをオンラインショップやショップの、店舗の方でも販売しておりますので、よかったらチェックしてみてください。概要欄の方に URL を貼っておきます。もし商品の方気に入っていただけましたら、チャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いいたしましょう。本日はご視聴ありがとうございました。さようなら。